はい、どうも、タバコ好きな俺の喫煙動画、今回はこちらです。アンバーリーフの、オリジナルかな。こちらはね、フラグロさんという、モデレーターさんのか、モデレーターさんからいただきました。ありがとうございます。他にもですね、チェのシャグの赤もらいましたし、こちら、ローの、これは、フィルターですね。フィルターをこれ2つ。200個かける2で400個。そしてさらに、マスコットの、これもフィルター。これ120個入り。を2つ。はい。いただきましたし。これはロングフィルターですね。どっちもまあスリムなんですけど、スリムのロングフィルター。若干長い。18ミリだったかな。で、さらにびっくりすることが、こちらです。 OCB のアルティメイトが、ペーパー、アルティメイトと、OCB のアルティメイトが確か、10個ぐらい。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10個ですね。10個と、さらにこの、スモーキングの、まあ、茶色の、ブラウンですね。ブラウンを2つ、いただきまして。マジかよって。まあ、僕はマスク送ったんですよ。マスク19枚。たったの19枚送っただけで。あと、あとですね、グラス。グラスを2つも、しかも高級なやつ、これ絶対高いやつだよ、これ。高いグラスだよ、これ。グラス。グラスをですね、これね、なんつったっけな、これな。ちゃんとこれ裏に刻印がされてるね、レベルのこの。裏にね、刻印されてるんですよ、これ。ちょっと読めないんだけど。まあ、こんな感じのグラス。2つ、新品ですね、これ。まあ、使ってないでしょ。こちらいただきました。フラグルさんどうもありがとうございます。いや、まさかこんなにいただけたと、本当に申し訳ないです。本当に申し訳ない。申し訳なるぐらい、ま、なんか申し訳なくなるぐらいのものを量をいただきましてですね。それでですね、このアンバーリーフもいただきましたんで、まあ、ちょこっと吸ったんですけれども、まあ、こちらをレビューしていきたいと思います。で、多分俺はまずいと言いますので、申し訳ありませんが、ちょっと、まあ、もらったやつなんだけどね。まあ、あくまでこれ、俺の、レビューとして、これしっかり、こういうのは、いわゆる、ひいきをしてはダメなので、ひいきはしないという。もらっておきながらまずいと言っても、申し訳ないですけど、本当に。俺あんまり好きじゃないんですよ。まあ、これは結局フラグロさんがどれも全部、いらないという、いらないので送られてきたんです。いらないっていうことで送られてきたんで、まあ、まあ、多少はちょっと目をつぶってくれないかなと。こちら、アンバーリーフ。ちょっと手巻き屋で見てみましょうか。手巻き屋の、アンバーリーフ。こちらはですね、アンバーリーフと。アンバーリーフの 25g 入りで、こちらが620円となってます。香るフルボディ。ブレンドはバージニアバー主体に、バーレーバーとサンキューアドバーをブレンド。で、味と香りが、熟成感のある甘みと、ほのかに酸味のある芳醇な香り立ち。で、こちらがですね、アンバーリーフは手巻きタバコを楽しむ方が多いイギリスでですね、最も支持されているブランドがアンバーリーフらしいです。で、ネーミングは製品の特徴である琥珀色のタバコ葉に由来と。熟成のピークに達した、高喫味は優れた葉タバコだけを厳選して使用し、熟練した職人の手作業でタバコ葉の中身を、
除去するハンドストリップという製法を採用しています。刻み幅は 0.45 ミリのファインカットとか書いてありますね。え、もう経ったの？まあいいや。それでは、まあもうもう吸ったんですけどね。手間、これの、付属ペーパーこちらですね。見たことありません。まあこれクソペーパーですね。いわゆるクソペーパーというやつですね。若干マシかな。クソペーパーってほどでもクソペーパーでもねえのか。若干透けてるんで、まあまだ使えなくはないかな。それではアンバーリップ、こちらは無添加ではないので普通にシャグが湿っております。すでに湿っておりますので、このまま使いましょう。よしと、じゃあ早速このローのフィルターを使わせていただきましょう。刻みは結構荒いです。チェのシャグに比べると刻みが荒い。で、色がやっぱ結構黒っぽい色をしてますね。そしたらアルティメイトを使う。うひゃー！こんなアルティメイトなんて、これ世界最薄だと。世界最薄のアルティメイトですよ。OCB のアルティメイトといえばもう。手巻きする人には知らない人はいないレベルのスーパー。これ高いんだぜ。これ140円ぐらいですね、1個。これ。うへぇ。この薄さよ、これ。ほら。この薄さ、これほとんどこれあれだよ。これモザイクになんないよ、これ。これ浴槽とかにこれがあったらもう丸見えだよ、これ。ほとんど丸見えだぜ。それでは吸っていきたいと思います。ウィス。こちらはですね、かなり酸味が強いタバコになってます。バージニアが主体って書いてあるんですけれども、ぶっちゃけ俺最初に吸った時に、バージニア 100% かなと思ったぐらいの、すごい酸味が強いものになってます。酸味が非常に強い。で、この、俺はね、酸味が強いタバコは、あんまり好きじゃなくて、なんでかっていうと、大体ここが唇、まあ、下焼けするんですよね。簡単に言うと。かなり、酸味が強いんで、非常に強い。で、なぜか、俺の場合だと、他の手巻きタバコでは下焼けしないのに、これだけ下焼けするんですよね。こういう酸味が強いやつだけ。まあ、この下焼けっていうのは、まあ、具体的に言ったら下じゃなくて、この唇のこの下と上のあたりだからね。ここら辺が焼けた感じになるんですよ。下焼けの原因は、強く吸いすぎたことによる低体温、低温火傷とかって言ってる人いますけど、あんなのは間違いで、はい。全くもって分かっていない。もう若干もうできてますね。ここら辺。下の唇が。やけど、下やけ。まあ、これはこのタバコの、煙がですね、確か、酸性かアルカリ性かのどっちかなんですよ。確か、多分はアルカリ性だと思うんですけど、アルカリ性なので、タンパク質を溶かしちゃうんですよ。まあ、石鹸とかと同じですね。
だからそれによってここの皮膚、手とかだと、皮膚が、ほら、まだ皮があるからいいんだけど、この内側の、口の内側とかこういったところは、非常にその、薄い、まあ、粘膜があるので、薄すぎるんで、ダメージを受けるという。多分ですが、フラグロさんもおそらくそれは分かっていて多分、嫌いだと言って、まあ嫌いというかいらないと言っているんではないかと思われます。下焼け。タバコでググってみましょうか。うん。高アルカリによるそうですね。なんか、ツイッターで詳しく解説してる人がいます。下焼けは温度でなく、高アルカリによる化学熱傷、やけどかこれ。化学やけどのことでして、実は温度は関係ないんです。人間にとってアルカリは有害ですが、タバコの煙はアルカリなために、これが長時間触れるとアルカリやけどを負うんです。これが下焼け。石灰に長時間触れてみてください。火傷するから。原理は一緒です。まさにその通り。まあそういうことです。まあやっぱり俺と同じ回答ですね。はい。まあ特にだから俺の場合だとこの非常に酸味が強いタバコに関しては絶対に下焼けをするという。だから基本的には、多分ですけどバージニア。バージニアだったら何でもするのかっていうことでもないんですよ。ペペのリッチグリーンとかだったら全然、あれバージニア 100% のはずなのに、下焼けしたことないんで、まあ、物によるんですよね。ゴールデンバージニアがあるじゃないですか。あれもひどいです。あれも完全に下焼けするんで、はっきり言って。うん。味も酸味だらけで、これは、こちらは、はい。非常に酸味が強すぎて、もう酸味だけですって。タバコの味は何ですかって、甘みなんてない。酸味しかない。で、このゴールデンバージニアも、バージニア 100% ではないみたいです。エアキュアドとサンキュアドのバージニアとバーレーのブレンドらしいです。ということは、バージニアとバーレーのブレンドが、あれなんですかね。これとこれ共通してんのが、バージニアとバーレーのブレンドなの。うん。こっちのアンバーリーフはバージニアバーを主体に、バーレーバーとサンキュアドバーを使ってるって書いてあるんで。ん？こっちもバージニアとバーレーのブレンド。エアキュアドっていうやつとサンキュアドのバージニア、両方バージニアですね。バージニアとバーレのブレンドって書いてあるんです。エアキュアドとサンキュアド。エアキュアドとサンキュアドっていうのが何なのかよくわからないんですが、まあどちらもバージニアバの名前みたいですね。まあこれに、だからアンバーリーフの場合だとサンキュアドバー。が、バージニア。これとちょっと共通してます、ね。っていうことは、サンキュアドバーの場合だと、ちょっと下焼けするのかなと、俺の中だと。まあ、俺の場合だとね。で、ここにほのかな酸味があるって書いてあるんだけど、ほのかどころじゃないんですよね。
むしろ酸味しかないんですよ、これ。熟成感のある甘みとほのかに酸味のあるって書いてあるんですけど、ほのかどころじゃないし、甘みもないんです。うん、ないです。はっきり言って。ほのかどころじゃないんですよ。ほのかな酸味っていうけど、むちゃくちゃ酸味強いんだよね、これ。だからさ、あのさ、コーヒーでもさ、酸味が強いさ、あるでしょ？あれなんだっけ？俺、酸味の強いタバコも嫌いだし、あと、コーヒーも酸味強いやつ嫌いなんですよ、あれ。まあ、コーヒーは、苦味が強いやつが一番好きなんですけど、炭火焼きみたいなやつ。炭火コーヒーみたいなやつ。うん。まあ、味としては、酸味だけっていう感じなんで、まあ、正直言って、まあ、バージニアが好きな人だったら、まあ、いいんですけど、個人的にはこれはちょっと酸味しか感じないので、全くもって、まあ、フラグロさんには申し訳ないんですけど、はっきり言って美味しくはありません。で、美味しくないだけで済むんだったらいいんだけど、ここに、下焼けするんで、まあ、これはもう他のチェとかにちょこっとブレンドするぐらいの感じで、4対1ぐらいのブレンドで、チェにちょこっとこれを入れるぐらいの、4対1とか、10対、いや、9対1とかに、10% ぐらいちょっと入れるっていうぐらいが多分使い方としてはちょうどいいんじゃないかなと思います。こちらは一つ星、ご視聴ありがとうございました。